しよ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 
釣れた時の氷水温が20度くらいです。よっしゃー、食った。慣れた。残念。よし。キルちゃん来ました。やったね。バイビー。やったね。よっしゃー、よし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 よっしゃー。いいバレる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 。いいキャッチした。やりました。入魂です。ガー、やったね。よいしょ。いいですね。よいしょ。よし、それではありがとう。バイビー。やったね。バス君も入魂です。ヒットルアーはボディサイズ 90mm のビックラでした。これを
表層でフラフラさせてたらガバッと出てくれました。やったね。それではご視聴おおきに。